はい、菅ちゃん、福山 CFC の藤井敦です。福山から J リーグ参入を目指すという理念のもと、2017年に設立された福山シティ FC。 去年の天皇杯ではベスト6に進出した社会人サッカークラブです。そんなチームのホームページがこちら、不動産ドンキーコング、爽やかブルドーザーなどなど、気になる選手紹介がいっぱい。今回深掘りするのが、福山生まれのマエストロこと藤井敦選手。高校時代は強豪広島南高校で3年連続全国大会に出場。地元福山出身の期待の新戦力です。マエストロっていうのは指揮者ってことなんで、そのピッチであのみんな動かしたりゲームメイクっていうところが、まあ、持ち味の一つでもあるので、まあ、そういうところがそのキャッチコピーの由来かなと思ってます。同じく福山出身で J リーグでプレーした経験を持つ高田選手は、藤井選手について、監督が要求したプレーも、すっと頭の中で考えてプレーに表現できていますし、まだまだ若いのでこれからチームを引っ張っていける存在になることをすごく期待しています。ここからは藤井選手のプライベートを大調査。普段は何か別にお仕事されているんですか？旅館で働いています。主に客室担当なんですけども、夜ご飯の料理を出して説明したりとか、そういうのが主な仕事ですね。さらに藤井選手、最もバラの似合う人を決めるバラ王子選手権で優勝、福山シティ FC 初代バラ王子に就任したんです。今やってる活動としては、あのバラを苗から植えて育てていくっていう活動があるのと、いろんな施設に行ってバラを届けるっていう活動もしています。このバラ王子に就任した時どんな気持ちでしたか？すごく幼い頃から福山で育ってきて、思いが強かったので嬉しかったし、まあ、あのいろんな人に選んでいただけたので、そこもすごく嬉しかったですね。そんな王子について高田選手からはこんな話も。藤井選手のお母さんがすごくチームのファンでもあってくれてるんですけど、試合見に来てくれるだけでチームメイトもすごくあの盛り上がりますし、みんなの、あのお母さん的存在で、はい、見守ってくれてます。このことについて藤井王子は、そうです、もう試合も毎回見に来てくれて、ファンクラブも入っているので、もう一番のファンですね。もうお母さん、このチームのどこが大好きなポイントなんですかね？そうですね、まあ、まずは自分がいるってことですかね。まあ、多分推し選手って聞いても自分って言うかなと思うんですけど。赤いバラの花言葉、愛情をたっぷりと注がれている藤井選手。地元福山から J リーグ参入という悲願を果たすため、一歩一歩次なるステージを目指します。まずは自分の特徴であるゲームを組み立てていくっていうところを発揮しながら、やっぱり福山市っていうクラブがJリーグに参入できるように、自分にできることを全てやるっていうつもりで今やってます。